また講義休んじゃった。ライターは偉いよね。タケヒロは講義休むけど、ライターは押したら火がつく。何回も。自分の意思で休めない。私バイト飛んだんだよね。あんたもたまにはライター見習ってさ、大学ちゃんと行きなよ。この前教授にさ、お前なんで休んだんだって言われてさ、空見てましたって言ったら怒られて。なんかエモ。きっとさ、その教授は空の色ちゃんと見たことないんだよ。ああ、多分空見てもさ、青いって言うんだろうな。青く見えないんだ。空が青いなんて思ったことないよ。あんた変わってんね。そう。あ、ドクターペッパー飲む？やる！どうした？避けて。終わり。笑っていいよ。トラウマみたいな昔あってさ、言わないでこうって思ったんだけど、もう言うわ。ちっちゃい頃ね、ドクターペッパーすごい好きで、よく買ってたの。気前のいいおじちゃんがいる商店で買ってたの。その日もそのおじちゃんから買ってね、大事に家に持って帰って、すぐ飲み終わっちゃうの嫌だからゆっくり飲んでたの。それでゲームに没頭してたら、小さいアリの行列ができてて、私それ怖くて、なんでさっきまで飲んでたドクターペッパーにアリたかってんのって思う。気持ち悪くて、そっからドクターペッパーもアリも無理になっちゃって、どっちでも罪ないのにさ、おかしいよね。こんなのトラウマって絶対私の方が悪いのに。笑ってよ、こんなの笑ってよ。バーカ、笑うわけねえじゃん。俺もガキの頃さ、同じような思い出あって、俺ファンタグレープ大好きだったんだよ。大好きすぎてファンタグレープでカップラーメン作ったよ。まずすぎてさ、泣いちまって、やってんだ。確かにそれはファンタグレープには悪いことしたかもしれない。そんなのファンタに対する冒涜だって世界中のみんなが言う。でもね、私は味方だから。俺たち似たもん同士すぎんじゃねえの。あんたはさ、それでいいよ。私も欠陥人間、あんたも欠陥人間でさ。だな。どうでもよくなっちまったな。ねえ、うん、今まで撮った写真さ、全部燃やしちゃおうか。バッカじゃねえ。これ、あ、それで。いける。じゃあね、幸せだった私たち。ありがとう。